朝ちゃんのもアグレッシブすぎる。やばい女キャラ界に突如現れた大型ルーキー。弱い個体とはいえ片足切断できる程度には攻撃力がある悪魔を殺してついでにクソ旦那も始末するとか本当に一般人か？母は強し子供のためならね。岸辺の採点でもそこそこ高い点数もらえそう。朝と別方面にヤバい女や、父親に関してはそれだけ限界だったのでしょう。再婚して悪魔に襲わせて保険金もらう永久期間が完成しちまったな。よく見ると大人の頭サイズの石って持ち上げて叩きつけるには結構でかない？その辺の石でやったとか巨乳に目を奪われがちだけどこの人は人妻だからな、そりゃヤバいやつよ。台風の悪魔から自分を犠牲にしてでも娘を守ったわけだし、旦那殺した一番の理由もやっぱり朝のためだったんだろうな。食事中は隙ができるものだから父親の足食ってて好きできた悪魔に一撃食らわせたんだろ。これかもしれない。命を助けられた娘の朝のお墨付きなんて相当クソ旦那なのは確定。朝の母ちゃんも可愛らしいのにもったいない。浮気が悪かったっていうより日々の積み重ねがダメだったパターンなんだよな。